俺の区間は AWM。 はい、どうもスコリです。今回は KOF クラブの方来ましたんで、早速ね、回してみようかなというふうに思います。それではやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですけれど、今回ね、ガチャ2つあるんですよ。こちらとこちら。イベントとかは、もう薄いっすね。お得パックしか来てないっていう。あと何もないっすね。はい。で、ガチャの方ね、まず古い方は、まあ昔のスキンの方入ってるって感じ。これマジ回す理由ないよ。古い方。確率は今の確率になってるんで。まあ車は出やすいかなって感じですね。まあこれは基本的に回す意味ないかな。あんまりね。あ、こんな感じで見れるんだ。一応。なるほどね。こっちもまあ50連確定ってなってますね。これ交換アイテムあるんかな。車とか交換できるんだ。テーマ地味に交換できるんでいいっすね。これ昔入手めんどくさかったんで。でも服はそんなにいらんかな。こちら新しい方がね、あるっていう風になってます。中身いろいろ服スキンの方入っているという風になってますね。これはあんまいらんかな。正直なところ。あ、これも一応拡張あるんだ。でも、あれなんですよね。結局その、キルボイスないと基本的に意味ないね。まあ、正直薄めな内容かなと思うんですが、スカーとかの方が入ってるんで、それはいいかなと思います。新しい MP とかも入ってます。昔のね、まあ、クゴのオマージュみたいなのあるんで、でかいですね。これさ、1段階目の段階で、撃破にボイスあるんですよね。これ拡張戦でもボイスあるってこと？めっちゃ良くない？ね。とりあえず今回も回してみようかなというふうに思いますね。とりあえず一回無料分回そうか。無料分で金額出したらでかいけど、出ませんね。あ、これ一応あれなんだ。ハズレにもなんやかんや KOF が入ってるんだね。あれば、青枠のアイテムみたいな。青枠と、久々に聞いたわ。入ってますね。こっちもなんかなんやかんや。確かテーマとか入ってましたもんね。そう、テーマとか入ってるっていうね。あと下の方は同じかな。あ、同じ感じだな。じゃ、残り50連ぐらい回そうかな。でも一応の、あれなんですよね。得点がないからね、今回。10連得点が。そこがちょっと地味に厳しいところでありますが。まあ、回していきますよ。なんかこれ金枠出なそうな気する、なんとなく。パラシュート、え、それと同じ枠いや、昔のスキンって感じ。次、20連目いきます。これ金枠ずれだったら我々はね、30連目。40連目いきます。あ、よかった。金枠も1かな、50回だったら。1で限界かなと思います。オロチ。オロチいらんでしょ。なんか専属割引。あ、割引かれるんだ、これ。今回も。なるほどな。じゃあ、最後、回しましょうかね。いや、まあ、金枠率 3%、得点なしは金枠1みたいなもんでしょう。うん。まあ、こんなもんかなっていう感じの内容かな。とりあえず、今回、交換しようかな。MP ですか。これさ、いけるんかな。拡張なしでもボイスついてるからですね。交換しても確かめてみようと思います。MP だったらね、割と使いますんで。スカーは十分気に入ってんだよな。東京リベンジャーズのやつを。OK です。とりあえず MP を装備して、早速使ってみようかなというふうに思いますね。OK です。で、射撃場で使ってみましょう。OK で、早速やってまいりました。まあ、交換アイテム今回200枚でいいんで、それが結構いいっすよね。OK、早速使っていきましょうか。まあ、自分、無拡張ですね。使ってみます。あ、これ、鳴るんだ、キルボイス。ね。鳴らんと思ってたら、鳴るんですね。拡張しなくてもキルボイスあるのいいな。結構拡張しないとキルボイスないスキンって最近多いんですが、拡張しなくてもあるっていうのは非常にいいと思いますね。うん、いいと思います。楽でいいですね。はい、昔のまあ、クゴ式のコロ先生とかも最初の段階でキルボイスあるんで、そういうスキンいいっすよね。コスパが良くて。ね。拡張しなくてもいいからね。いや、これからこの MP 使おう。普通に嬉しいわ。うん、普通に嬉しい。ガチ普通に。自分 MP 好きやし、そういう意味でも嬉しいね。はい、というわけで今回も皆さんの疑問や質問に対していこうかなというふうに思います。で、まずこちらですね、クゴの次にリュック欲しかったからガチで嬉しいと。まあ、今回ね、リュックの方、配布なんですよね。あれ結構なんか意外な感じ？まあ、一応オレンジ枠ですけれど。まあ、あのリュック配布なのはね、結構でかいですよね。昔はそこそこ人気あった。まあ、好きな人は好きやった。そんな感じのリュックスキンやったっすよね。まあ、実用性はないけれど、結構可愛いっていうね、あれ。まあ、リュック自体、キャラクターが動くんで。まあ、今で言うと、働く細胞のね、まあ、リュックとかありますけれど、昔はあんな多機能なリュックなかったんで、まあ、結構いいっていう、そんな感じっすよね。まあ、一応犬が入っているリュックとかは動きますけど、犬は別にいいもんな。うん、まあ、あのリュック普通にいいと思います。で、次ですね。ジョジョ来いやと。まあ、ジョジョね。まあ、終わりましたけどね、この間、6部の方。終わったんですけれど。もう7部混合することがあるんだったら、もしかしたらやってもおかしくないですよね。等身的にも結構ね、高いんで、こういうことであってますし。まあ、普通に戦う作品なんで、まあ、別に声でコラボレーションしても。バイオハザードとかがいるんだったら、ジョジョもいけるだろうって思いますもんね。まあ、ジョジョ6部の方はね、ネットフリックスで限定配信みたいなやってたじゃないですか。独占配信みたいなやっていて。独占配信系ってね、なんか最近、なんかあんま微妙だなっていう風に、まあ、言われているっていうですね。独占配信すること
ることによって話題にならないから、意外とその配信したプラットフォーム側は儲からなくて、最近はちょっとなんか独占配信っていうのをもうやめましょうみたいな感じになっているところが多いみたいですね。ネットフリックスもなんか今までその出していた独占配信用に出していたアニメ事業のね、まあ、出資ってのを一部止めるみたいな感じで言われてますし、まあ、そうやってちょっと6部の方をネットフリックスのね、まあ、采配によってこけてしまっているんで、まあ、次のジョジョの方を展開するときにはちょっと伸ばすために宣伝していくっていう、それでまあジョジョのコラボしてもおかしくないですけれど、まあ、次7部やるのいつなんだっていう、数年後かなみたいになるんで、まあんまなんか期待できないかなとは思いますが、まあジョジョなんて結構いろんなね作品とコラボレーションして全然関係ないタイミングでタイアップしていくと多いですから、まああんまなんかアニメの時期とかも関係ないかなとも思いつつ、一応まあ今放送してるんですかね、その地上波の方ではまだやってもおかしくはないですけどね、そういう意味ではこけたからな6部マジで。独占配信したら見らんもんな、ネットフリックス入っとったら見るかもしれんけれど、それのためになんかネットフリックス入らんといけんってなったら結構ねストレスなんで、印象あんま良くないからね。で、次ですね。最大8個で地味に2個減らしましたね。と、いや、それ俺も思ったんだよな。なんでその8個減らしたんだみたいな。どういう意図があってその2個減らす意味があるんだろうって思いましたけど。ログイン日数が8日間とかやったらまあ分からなくもないかな。なんで8個みたいな。10にした方が良くないみたいな思いましたけどね。まあ、こういうことを地味に10連っていうね、ワードが若干その SEO 的に強いんで、あそこ使わないのは意外ではあるなと思いましたね。はい。で、次ですね。リュック表示機能が出てから、リュックが表示する人少なくなったから、リュックスキンの需要減った気がすると、まあ減ったでしょうね。間違いなく。というかまあ、非表示機能が出る前から減ってますけどね。大会する上でまあ、リュックがあると、リュックスキンがあると、まあ、動いたりとか、色が派手なんで、バレますから、まあ、消すような仕様にしているっていう人は多かったと思います。まあ、ですので、結構ね、その、目立つようなリュックが出た時点で、まあ、需要ってのは確実に減ってますね。はい。まあ、目立つことによって課金されるっていう可能性もあるんで、いいんですが、リュックの場合ってのは、実用的な金額とかも出した方が、今後はね、まあ、需要の方伸びるんかなとは思っていたんですけれど、まあ、非表示機能は来ましたんで、まあ、これ以上は本当に需要がないなっていう、それはまあ現状を持ってますね。はい。どうせ目立たせるんやったらもうね、振り切った方がいいですよね。とか、ウィングスキンいらなくないか、ね、俺ずっと思うんだけれど、ずっと思っているんだけれど、ウィングスキンっていらないですよね。別にその、服と幸福が兼ねられていても欲しいとは思わないじゃないですか。で、いっそのことなんかもう翼みたいなさ、もう羽ばたくようなめちゃくちゃでかい羽みたいな見た目のリュック実装すればいいんですよ。で、待機場展示できるようにしておいて、まあ、どうせその通常の戦闘の方では非表示機能があるからね、どうとでもなるっていうな感じにあったらもうなんか振り切って逆に需要出そうですけどね。まあ、例えばね、今後ガンダムコラボをしますってなるわけじゃないですか。なったとして、その時にそのガンダムのね、あのファンネルみたいなリュックを実装するみたいな、そのファンネルリュックを装備しておくことによって待機場の中限定で、まあ自分以外の人に対して勝手にファンネルが動いてビームを当てるみたいな、まあ、そんな感じのなんか目立った特典があると、まあ逆に需要が出そうかなというふうにはまあ思いますね。どうせまあそういう機能があったところで、まあ実際の戦闘では非表示にするんで、あんま関係ないわけじゃないですか。まあ、それぐらい振り切ってくれたら逆にいいかもしれないですね。で、次ですね。M4 一応働きに欲しかったなと。まあ、今回スカーっすもんね。スカーはだって電動とかいろんなスキンと最近のやつと被ってますし、スカーはなぁ、みたいな。うん。使わん人は使わんからね、マジで。俺はあの4スコースカー好きなんで結構使ってるんですけれど、まあ、それせんかったらマジスカーを使う意味ないからね。近距離弱いし、打ち負けるしな、走れて低いから、まあ、ほんと中距離以降で、まあ、倍速を連射する人しか、まあ、使わない、そんな感じの銃っすよね。